男前、はい、ありがとう、気付けて帰ってよ、またお会いしましょう、はい、ありがとうございます、よろしく、はい、ありがとう、気付けてね、うっす。ごめんなさい、ご CBR 何年モデル？14年ですね。国内仕様？国内仕様ですね。おー、どのマルです。綺麗にしてるね。ありがとうございます。今度うちのステッカープレゼントするから、ね、あ、マジですか、ありがとうございます。これ ZRX 何年モデル、ありがとうございます、またやってください。01です。01、綺麗にしてるやん。ありがとうございます。バイク歴長いの？いやいや、全然まだ2年ちょっとぐらいですね。お、素晴らしいな。ありがとうございます。うん、ごめん、ほんなら、CBR1000RR、はい、エンジン音聞かせてもらえるかな。はい、43抜けて、はい、こっちもエンジン音聞かせてもらえる？あ、よくなってるやん。イエーイ、面白いことしてるか。ニーロビビアン、はい、スピード行きよったら前飛びやろ。はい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 。だから、見えるかさ、そんなにはぁはぁ、まっすぐ行ったら行って。まっすぐ行って中段左で26まで入れるやん。あ、そう。あれを右に行ってスピード行きよったら、あ、はぁ、ずっとまっすぐ行ったら前方向こうあるから、はいはい、それを渡す。はい、わかりました。で、渡って降りるやんか。そのまま真っ直ぐ行ったら日本一のベタ踏みだから、なんか早いわ。それ抜けるやんか。抜けて降りたら海遊館。海遊館を左に行ったら、大阪の唯一の海遊館。はぁはぁはぁ、そうやんか。で、抜けてそのままもう一本海遊館に抜けたら大島から見越しないとやんか。でも見越しでもない、それから神戸に。ほんなら、タイヤ右ばっかし使えるからなって思う。オッケー、気づけてね。はい、ありがとうございます。また明日待ってるね。はい、よ、はい、おはようございます。